はい、こんにちは。今日は東京旅行3日目です。今日は前から僕が運営している日韓交流会のそこから仲良くなった日本の友達とご飯食べに行こうと思って、これから電車で原宿に行こうと思います。その時は Apple Pay ができなくて、Apple Pay を使ってみたいなと思って、スイカをそこに入れて使っていました。原宿行く前に他の友達が名古屋からここに来たと言って、上田でその友達とちょっとだけコーヒーを飲もうと思います。日本でスタバ以外のカフェはここが初めなんですけど、やっぱり韓国とは違う喫茶店って感じですよね。韓国には最近はあんまりない空気、雰囲気のカフェでした。不思議だったのが、その喫茶店の中で、店内でタバコも吸えることができるのが、ちょっと韓国と違うことだなと思いました。他の友達と交流しました。Google マップ見てきたんですけど、ちょっと方向音痴なんで少しだけ遅刻しちゃいました。じゃあ謝っていますよね。これから原宿で友達とお寿司食べに来ました。こんな感じが本当に日本みたいな感じなんですよね。韓国でも回転寿司はあるっちゃあるけど、こんな感じでお皿を入れて、そんなプレゼントとか当たったり外れたりみたいな感じでプレゼントをもらうことは全然ないので、これが本当に面白かったです。これでもっと食べれるし、いい企画、いいマーケティングだなとは思いました。ちょっと歩いて、これからは明治神宮に行こうと思います。原宿は若い人とかファッションが好きな人が集まることだとは僕は聞いたことありますけど、そこの中にもこんなに大きな神社があるのは本当に初めて知ったし、不思議で面白かったです。神社の前から結構人がいたし、神社はもちろんお参りとかするところだし、いろいろ静かにしなきゃいけないところだとは思いますが、こんなに、日本の方も結構デートする人も多かったし、観光で来る外国人もいっぱいいました。韓国だったらこんなところだったらそういうお参り以外はあんまり来ないと行かないことが多いんですけど、自然にこうやってデートするとか普通に散歩とかで来るのが本当にいいなとは思ったし、静かにいろいろできることがあるのは韓国とはやっぱり近くて、韓国みたいな急がなくても大丈夫国だから逆にいいなとは思いました。初日に行った浅草寺みたいなお寺とは違う神社のやり方があるんで、それも友達から教えてもらって、これをちょっとやってみました。お寺とはちょっと似てる感じなんですけど、説明できないけど、ちょっと違うことがありますよね。人が着る服とか、そういうのが。偶然にここで結婚する新婚夫婦の結婚式をちょっと見ました。日本の伝統の結婚式は見たことないし、目の前で直接見るのも初めだったので、本当に不思議で、これもめっちゃ新鮮な感じでいいなと思いました。韓国の伝統の結婚式とはもうちょっと違う感じで、やっぱり伝統の結婚式ってその国をはっきり感じる、そういうことだと思ったし、いい経験になったと思って、ちょっと嬉しかったです。その時結婚した夫婦さんもおめでとうございます。明治神宮から出て、道歩いたら、こんな漫画の広告がありました。どんな広告かわかんなかったけど、その漫画で広告するのが本当に日本っぽくて撮ってみました。日本の友達もどんな広告が気になって、Google で検索していますよね、みんな。近くにあるスタバでちょっと休憩しようと思います。その時に出た限定の桜ラテを頼んでみました。サムソンのギャラクシーの広告があって、
嬉しくてちょっと撮ってみました。これから歩いて渋谷に帰ります。なんか日本で感じたのが人がいっぱいいるのにそんな複雑な感じじゃなかったから、それが本当に良かったです。宮下パークの辺に戻ってきました。昨日も来たんですけど、なんか夕方のは初めなんです。なんか外から見る宮下パークの姿も結構綺麗で、まあ下にいろんな店があるのも全然知らなかったんですけど、まあ今来てやっぱり下にもいろんな店があるんだなとか思いました。これからなんか歩いてタワーレコードっていうところに行こうと思います。友達が K-POP が好きだからタワーレコードの K-POP コーナーに行きました。やっぱりなんか K-POP コーナーがいるのが本当に不思議で、やっぱり韓国の K-POP が人気だなとか思ったし、いろんなアイドル、僕が知らないアイドルの曲とか、なんかそのコーナーもあるから、なんか韓国人として嬉しかったし、なんか僕もちょっと勉強して K-POP とかアイドルに詳しい人になんなきゃとか思いました。K-POP コーナーだったから、やっぱりなんか韓国の本とか、韓国講座みたいな、そのテキストとかもあったから、なんか勉強のために来る人もかなりいるんじゃないかなとか思いました。場所を変わって他の友達と飲みに行きました。なんか居酒屋で飲み放題で飲みましたけど、やっぱり日本だけ、なんか韓国にはない飲み放題文化だから、本当に楽しかったです。そこでいろんなお酒を飲んでみましたけど、そこで初めて飲んだ日本酒が本当にうまくて、あったかい方も冷たい方もどっちも本当に良かったです。美味しかったです。おつまみでなんか魚を頼んでみましたけど、それ本当に美味しかったです。なかなか魚とか食べないんですけど、日本で食べる魚料理は本当に美味しくて、昨日も食べたし、なんかいろいろ食べちゃいました。最後は日本のカラオケも気になってカラオケに来ました。なんか予約するリモコンがなんかタブレットで、そこでなんかするのが本当にめちゃくちゃ良かったです。韓国はなんか番号しかないリモコンだったから、そっちの方がもっと見やすいし使いやすいなとか思いました。これで3日目の旅行も終わりました。ここまで見てくれてありがとうございます。この動画が面白かったらチャンネル登録と高評価ぜひお願いします。なら次の動画でまた会いましょう。バイバイ。